おはようございます。あ、おはよう。ただ最近多いその撮り始めてるパターン回してますから、じゃあ挨拶をお願いします。皆さんおはこんばんちは、ひいらぎみずほです。はい、本日はですねこちら表参道に呼ばれてきたんですけど、今日の企画は何ですか？はい、森田拓ですね。コバ、はい、のあんたの夢を叶えたのかおっ、夢叶えてくれるってこと？そうですね。マジ？はい、何でもいいの？本当にいつも、お世話にもなってますので、いや、とんでもないです。今日は本当にですね、豪華な、豪華な、豪華な、めちゃめちゃ豪華じゃんすごいですよ、今日のさん。すごいですよって言いましたからね、私めちゃめちゃ期待しますよちなみに、欲しいもんっていうか何かあります？欲しいもん？え、何か買ってくれるってこと？ずっと言ってるけど、包丁欲しいし、そろそろ秋服、冬服買いたいから、なんか商品券とか商品券、あ、いいですね可愛い、でもそれ可愛いですね。そんなもんでいいんですか？あれ、エルメス、あ、まあこれ以上言ったらダメか。ちょっとまあまあまあ、それは楽しみにしてて、ちょっとマジよ。ということでちょっとね、サプライズで今回用意してきたんでプレゼント、アイマスクをちょっとつけていただきたくて。アイマスクつけて歩いていくと。そうです、コバが引っ張っていくんで。これは今日はちょっとね、もうつけてねちょっとレースあしらっておしゃれ風なの。なんなん、私思ったんだ時にちゃんと目元のメイクバッチリしてきてるんだけど、今日もう速攻消えますんでアイマスクをよろしくお願いします、はい、つけましたか？オッケー、見えません。じゃあコバが今からそのある場所へ行くんで、どしどし、ね、大丈夫コバさん、引っ張ってける？任せて、どこまで歩くの？ここ？はい、ここです。ここ取っていい？アイマスクを、はい、外してください。え、全然表参道じゃないじゃん。なんかやたら歩くなと思ったけど。代々木公園野外ステージの前にやってまいりました。なになになに、代々木公園、みずほさん、はい、いつもありがとう棒読みが過ぎるわということで、プレゼントでございます。はい、はい、さあ、いつもね、本当に、はい、いつもさせ、いやいや、こちらこそありがとうございます。かわいい、いただきました。かわいい、二人からのプレゼントってことですね。はい、これを着てください。今日は洋服なんだ。秋冬欲しいって言ったから。そうですね、トイレかどっかでちょっと着替えてきてください。わかりました。どうぞ。着替えてきます。行ってきます。はい、 あそこにトイレが。ちょっと何この服、誰の趣味、誰の趣味だよなんで何も言わないのじゃあみぞさん、はい、その上の緑のカーディガン脱いでください。誰の夢これということで、はい、コバのあんたの夢を叶えたのか、見事夢叶いましたね叶ってない、何の話してんの。この間100の質問やったじゃないですか。ああ、はい、しましたね。その時の子供の頃の夢何でしたっけ、子供の頃、子供の頃の夢って何？モームスになる。モームスになる。モームスになる。はい、ということで、で、これってことぽい。いや、いつの夢で、あれ違うのよ保育園の卒園アルバムよ。コバがどうしても叶えたいってことで、どうですかコバ。かわいい。あら、コバさんの性癖ってことね。かわいい。なるほどね。いや、まあいいよ、100歩譲ってこうか、アイドルっぽい夢叶ったね。叶った。わかる、この靴下あなたの夢を叶える回なの夢はまだなんかわかるよ、わかる、はい、かわいいなってなるけどさ、この編み編み、アイドルね、こんな編み編み多分咲かないよすいません、どうした。あのですね、ちょっとね、朝まで頑張って2杯をねしたんですけど、なかったんですよ、はい、それでですね、ちょっとねエッチなとこに行って、もう性癖丸出しじゃねえか。すいません、買いました。しっかりしろ靴下で売ってるわ入れレディースショップ下だけ急にアダルティーな感じになってるんで、ね、なんかちょっと違うよね、はい、まあでもいいんじゃないですか、アイドルっぽいということで、この衣装でモームスの歌を歌ってほしいんですよ。なるほど。なんでこういったちょっと野外ステージの、だからここなんですね、こういう舞台の近くで、はい、理解はしました、はい、アイドルになっていただけるんですが、舞台はあの予算上ちょっと使えないんで舞台付近でちょっとやるんですが、付近でね、はい、気持ちはねステージ上だから今
モーニング娘。の、 あの恋愛レボリューション21、これはちょっとね、いやーちょっと待って、歌ってみた特別バージョンみたいな感じですかね。ただ歌うだけじゃ、その歌ってみたになっちゃいますよね。それじゃあモームス慣れてないと、うん、いうことで、このコバがオタクになって、はい、ああはいはいはい、みぞさんを応援します。ファンになります。 ありがとうございます。今日だけファンになります。今日だけ、いつもファンにいてくれよ。ということで、早速ですが、はい、踊って歌っていただきましょう。 PV と歌詞カードは用意したんで、はい、それ見ながらポック歌ってください、踊ってください。一発本番、ちょっとなんか5分間だけ時間くれません？フリー覚えさせてあげましょう。まあ夢叶えたろかなんでね、みぞさんが喜ぶならいくらでも時間は使いますんでね。コバの夢叶える会じゃん今回。ということで、はい、歌って踊っていきましょう、はい、じゃあちょっとやっていきます。みずほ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 、今日はありがとう。みずほみずほ、かわいい、かわいい、みずほこっち向いて、こっち向いて、みずほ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 こっち向いて、こっち向いて、みずほこっち向いて、みずほ。それでは聞いてください、恋愛レボリューション21。Hey yo, 恋愛レボリューション21、 It's a go now. 紙コップでいいじゃない。Oh yes.飾りはベイベー、あるもので In the night Oh yes 愛で勝負、愛する人よ Tell me, tell me 寂しい時はベイビーベイビー、どんな人にも Tell me, tell me あるというのは本当なん。ちょちょちょいい感じ、ちょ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 いい感じ、ちょちょちょいい感じ、ちょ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 いい感じ、ちょちょちょいい感じ、ちょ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 いい感じ、ちょちょちょいい感じ、ちょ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 いい感じ。ということで、はい、コバのあんたの夢を叶えたろか、叶えたろか、しっかりモーニング娘でしたね。分かった、コバさんが私の夢を叶えるんじゃなくて、コバさんの夢は私が叶える回だったんですね、要はね。ねなんでノーリアクション演じてよ。いやね、みぞうさんがね、モー娘になりたいって言うから、まあまあまあ
まあでも多分ファンの皆さん喜んでくれたんじゃないですか。いやちょっとでもやるならちゃんと言ってくれたり、ダンスもちゃんと覚えたしやったから。いやいやでも5分であれ覚えるのはなかなかですよ、やっぱ。いや本当にさすが元地下アイドル。まあまあ元なんではい、ということで、うん、今日はこんな感じのあれだったんですが、カラスがすごい泣いてますねもうほら早く帰れって言ってるんだよ。いやカラスも応援してくれたんじゃないですか、可愛いよって、はい、ありがとう。 OK、 ありがとう、はい、ありがとう、ありがとう。はい、ということで本日も最後まで動画を見ていただきありがとうございました。ちょっといかがでしょうか。正直ちょっと恥ずかしいんですけどよかったら皆さんの叶えてほしい夢とかもあったらぜひコメントを書いてってください。高評価、チャンネル登録もお忘れなく。頑張ったからしてお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。したっけねー。